前回のあらすじ。第二次世界大戦に勝利したソビエト連邦、ソ連の脅威となるナチスドイツと大日本帝国を打倒し、平和な時代が訪れると思われた。しかし現実は違った。ステッティンからトリエステまでに渡る鉄のカーテンは世界を東西に分断し、諜報と謀略による冷戦の時代へと移行していったのである。そして冷戦は東アジアとて例外ではなかった。1994年、クリル諸島をめぐって40年近く主張を続ける日本政府により、我が国と日本の関係は悪化の一途をたどっていた。そんな中、1994年10月に行われた日米大規模演習は我が国に対する明確な敵対行為であり、これに対してソビエト連邦参謀本部は日米によるソ連への攻撃作戦と断定、自衛隊に対する先制攻撃を許可し、日本侵攻の第一弾として北海道への侵攻作戦を策定した。そして同年11月17日、この日、ソ連軍は1945年に成し遂げられなかった北海道占領に向けて動き出すのであった。目標地点上空に到着しました。よし、作戦開始だ。同志諸君ごきげんよう。重ねてとだ。あんこもなのだ。さて、前回の最後は北海道侵攻作戦を開始したところまでだったな。そうだもん。それでは同志、引き続き頼むぞ。さて、そろそろ空挺部隊が目標地点に到着する頃だが。作戦実行から2日目に第一次空挺効果が実行されたな。ただと真狛江と函館では現地の知りたいと交戦か。2日目の午後2時頃には第2波空挺効果が実行。留萌と旭川を占領したんだもん。それと同時に小樽から銭箱にかけて強襲上陸が成功。孤立していた札幌空挺部隊の支援に向かわせるのだ。順調そうで何より。札幌を占領しましたね。同志、よくやった。追加の自動車化狙撃兵師団と空軍航空団を展開できるようになりました。これらは展開可能な兵力リストで確認できます。私からも、引き続きこの調子で頼むぞ。それと先ほどとある日本の情報筋から、日本国内で防衛行動9号が実行されたとの情報が入った。防衛行動9号？日本国内のどこかにある9号計画書という極秘文書だ。はあ。自衛隊はこの9号計画書に従ってあらゆる防衛行動を実行できるようになる。つまりは自衛隊と日本政府は徹底抗戦を選んだということだ。厄介だな。まあ支援はする。引き続き頑張りたまえ。相変わらず人伝いが荒い。さて、札幌を占領したことで追加の部隊を配備できるようになったようだし、政治力に余力がある限り配備するんだもん。新しく自動車化狙撃兵を中心に23師団が配備されたのだ。急いで留萌港と函館港の支援に向かわせないと。とりあえず留萌にはつけたぞ。旭川までは60キロ。急いで空挺部隊のところまで行かねば。札幌はどうなっている？札幌市内に立てこもる残存自衛隊を殲滅中。現在は室蘭や滝川に向けて各自進軍しているところなのだ。新千歳空港はどうなった？使えるのか？自衛隊が退却時に空港の滑走路を砲撃したようだが、現在は千歳基地の滑走路のみ復旧作業が終わったところだもん。それならよかった。急いで戦闘機を千歳に移動させるように。しかしどうしてと、前線の部隊からいくつかの問題が報告されているぞ。どんな問題だ？まず短期決戦を見越した戦いであるため前線にまで十分な物資が届いていないんだもん。食料と弾薬、燃料が不足していて進軍にも一部遅れが見られるのだ。さらに前線では医療体制も追いついておらず、熟練兵がどんどん死んでいるんだもん。医療体制を今から構築し直すのは大変だが、少なくとも補給に関しては輸送機を使ってウラジオストクからの空輸を検討している。空輸だけで物資輸送は間に合わないぞ。海上輸送はどうなっているんだ？海上輸送もやっているさ。ただ全部の輸送艦が北海道本島までたどり着けるわけじゃない。一部は日本海で海上自衛隊の潜水艦攻撃を受けている。船団防衛をつけてくのざまなのか。一部ミグ23と29を対艦攻撃に振り向けることもできるが、いやしなくていい。進行計画に遅れが出る。そうか。まあ判断は君に一任するよ。我が軍が先ほど北海道を完全に確保しました。残留陸上自衛隊北部方面隊は青森に撤退しました。素晴らしい。次の目標は青森だ。ここを占領すれば本州での作戦が可能になる。青森を占領せよ。作戦開始から1週間で北海道全土を占領できたか。よくやった。いや想定よりも自衛隊の抵抗が少ないんだもん。おそらくは東北で迎え撃つつもりなんだろうな。本日より日本侵攻作戦の司令本部はウラジオストクから北海道庁旧本庁舎に移す。旧本庁舎に赤旗が翻る姿は壮観ですな。街並みもなかなか美しいものだな。どうしてと、観光に来たお手ではないもん。おっと、そうだった。で、
占領下のヤポンスキーの様子はどうなっている？おおむね反発せずに統治を受け入れている様子なのだ。それは良かったが、おおむねということは一部は反発しているのだな。はい、北海道大学植物園付近で自称極右結社と治安維持部隊が衝突したんだもん。司令本部のすぐそばではないか。治安維持部隊はどうなった？部隊に被害はありません。自称極右結社はその場で全員射殺されました。被害がないのであればいい。どうしてと、ヤポンスキーは目立った犯行を起こしていませんが、決して支柱が安全であると分かりやないのだもん。不用意に司令本部からは出ないように。帰るか。次の進行先は東北になる。そして自衛隊が必ず待ち構えているだろうな。嘆いていても現状は何も変わらない。とりあえず東北侵攻作戦について詳細を説明していくぞ。現在は11月25日。作戦開始からは8日が経過したわけだが、現状は同志安顧問の指揮のもと北海道全域がソ連占領下にあるな。札幌をはじめとする旭人は函館などの都市部は勢力下にあるもん。ただ山間部になるとソ連軍の影響が少なく、札幌から見て旭人はの先、国道39号、40号沿いではヤポンスキーのゲリラによる輸送妨害が何度も行われているのだ。厄介だが我々にゲリラの対処をするほどの余裕はない。このまま東北及び首都圏に対する進行を進めるぞ。そうか。で、今回の作戦も空挺効果が中心になって進行を進めていく。具体的には北海道侵攻作戦によって手に入れた千歳基地より空挺部隊を発進。鰺ヶ沢、青森、三沢、八戸に空挺効果を行う。鰺ヶ沢と青森、八戸は港だな。三沢は航空自衛隊の基地が目標か。そうだ、この中で青森市と三沢の航空基地は絶対に確保するんだ。分かったもん。そして三沢基地を確保したら直ちに仙台と東京に空挺効果を行え。直ちに。そうだ、東北地方最大の都市である仙台を占領して以降の本州侵攻の中継地にする。そして東京においては新宿、千代田、羽田空港を何としてでも占領しろ。都内で政府高官を捉えるのが目標だ。いや、いくらなんでも東北北部を占領する前に仙台と東京を強襲するのはリスクが高すぎるぞ。別に仙台市中心部と東京の政府関連施設があるところだけを占領すればいいんだ。何も近郊部まで制圧するわけじゃない。どうだ？絶対に東京強襲部隊は自衛隊の迎撃を受けるんだもん。君に拒否権はない。いいから命令に従うんだ。分かったのだ。でもなんでこんなに急いでいるんだもん。短期決戦とはいえ異常な速さの進行になるが。どうやらアメリカが日本の支援に乗り出しているらしい。そうなのか。日本侵攻に目をつぶるとは一体何だったもん。北海道を8日で占領したことに対してアメリカはソ連がこの勢いのまま日本全土を占領することを危惧しているようでね。さらに日本側も想定を上回る進行スピードに各方面で抑え込もうと必死のようで、日米の交渉が想定よりも早く進んでいる。だからってこんな無茶な進行計画。せめて補給はなんとかならないのか。船団護衛については最大限努力している。だから同志安顧問もここから先はさらなる進行ペースが求められるだろうが努力しなさい。はい、どうしてと。11月26日からは本格的に東北方面隊との戦いが始まったんだもん。とりあえず津軽海峡は越えた。青函トンネルが健在で助かったな。空挺の方はどうなっている？鰺ヶ沢、青森、三沢、八戸に続々降下できているのだ。ただ青森と八戸で現地の自衛隊の部隊と交戦状態に入ったもの。殲滅される前に下北半島と津軽半島から支援に向かうんだ。地上侵攻の方はどうなっている？そろそろ侵攻にも限界が来ているぞ。まあいい、三沢方面と繋がった。とっとと三沢から仙台と東京に飛ぶんだ。それがどうしてと。空挺部隊は先ほどの青森強襲の際に反対しました。じゃあ仙台と東京はいつ取れる？取れませんでは良心がない。東京だけであれば必ずや来週までには行けます。アメリカ軍の支援が迫っている。努力しなさい。はい。スホイ27だ。最新鋭の戦闘機で何としてでも制空権を確保しろ。制空権はギリいけるか。先ほど青森から敵軍が撤退したことを確認した。これで日本本島での作戦が可能になったな。新たな目標を与えよう。東京、大阪を無条件に陥落させろ。作戦完了までは5ヶ月だ。初期日本侵攻での活躍が印象的だっただけに、最高司令部は同志に期待しているようだ。今回の作戦を成功させれば同志をクレムリンに直接推薦してやるよ。ほんとか。喜ぶのは早いぞ。北海道に比べて青森は占領までに10日かかっている。仕方ない。こうなったら仙台は飛ばして東京に直行だ。百里と入間、松島に行くとからの手追艦令を受けながら東京に行こうか。港を確保できたら東北から一部部隊を抜いて関東に向かわせろ。頼む。東京にいる空挺部隊耐えてくれ。部隊の半分は死んだが追加の空挺部隊が降下できたぞ。虎の子の空挺部隊だ。東京さえ落ちれば用済みの部隊だ。いくら死のうがどうでもいい。12月10日には千代田周辺を包囲したんだもん。よくやった。千代田に向けて最後の攻撃だ。東京が陥落しました。繰り返します。東京は我々のものです。
よくやった。東京を陥落させたぞ。日本軍に大きな打撃を与えるだろう。これで勝利するのは確実だろうがもっと突っ走って追加の作戦目標を達成することに集中しろ。これで終わりじゃないの？ちょっとどうしてと、東京を落として終わりじゃないのか？いや、そのつもりだったんだけど、東京じゃなくて大阪を占領しないと終わらないみたいだな。まさか本当に東京占領できるとは思ってなかったし、確認不足だった。どうしてと、どうするのだ？大阪占領しないと戦争は終わらないし、もうすぐ本格的に米軍が来るぞ。羽田空港。死にかけの空挺部隊を羽田空港から大阪に飛ばせ。民間航空機は全部どかして今すぐ飛ぶんだ。空挺部隊は東京防衛も兼ねてるから飛ばせるのは少数なんだもん。いいから羽田空港に一部隊が到着したとのこと。もう少し待てば追加の空挺も飛ばせるのだ。もういい。空港に着いた部隊から順次飛ばして。はい、分かったのだ。どうなった？敵は確認されず、早くなるべく多くの土地を占領するんだ。いや待て、これ勝ててるわ。米軍到着と同時に大阪を占領して日本に勝てたのか。よかった。なんか閉まらんな。最後の抵抗拠点を陥落させたぞ。よくやった。干渉だ。我々の軍隊が奴らの領土をしっかり占領しているのだからヤポンスキーはもうどうしようもないだろう。我々は今後も日本との協定で有利な立場に立つことができ、司令官は祖国の英雄になるだろう。今度こそ本当に日本に勝てたのだ。まさか作戦開始から1ヶ月で勝利するとは。しかも危ねえ。大阪に20師団くらいの米軍が到着してやがる。あと1日でも遅れていたら空挺作戦は失敗して我々は敗北していただろうな。危な。何はともあれ1994年12月11日はソビエト連邦の歴史において最も輝かしい日になるだろう。Родина, мать нас, бой за